くしゃみは新幹線。あなたの鼻が生む驚異のスピード。人間のくしゃみは、なんと時速160キロで飛び出します。くしゃみは体の防衛反応で、肺から一気に空気を押し出すため、ものすごいスピードになる。この 160km というスピードは、新幹線とほぼ同じ。その勢いで、ウイルスや細菌が数メートル先まで飛び散ります。たった1回のくしゃみが周囲に影響を与えるレベル。だからマスクは、自分のためだけでなく、他人のためにも超重要なんです。